今回はトリマーにストレートビットを装着し、ストレートガイドや自作ガイドを使用した四角い溝を加工する方法について解説していきます。ストレートガイドはガイド本体とガイドプレートの2つのパーツを連結して使用します。ストレートガイドのガイド面にはベニヤトを貼り付け、加工材に傷などがつかないようにしておきます。トリマーのベース部にストレートガイドを装着します。ガイドミット間の寸法をスコヤトを使用し調整したらガイドを固定します。ガイドの可動域には限界があり、ストレートガイドは加工材の端から比較的近い位置に溝加工する場合に使用します。加工はストレートガイドベース面を加工材に密着させて行います。ストレートガイドの位置はトリマーの送り方向に対して右側に来るようにします。ストレートガイドは引き出しの底板や棚の背板をはめ込む溝を加工する場合などに使用されます。使用するビットの径より幅の広い溝を切削する場合は、溝の右端から切削するようにします。ガイド面と溝際間の寸法とガイドビット間の寸法が同じになるようにセットします。溝の右端が切削できたら、ガイドビット間を広げ、溝の左側へ切削幅を広げていきます。ガイド面と溝左端間の寸法とガイドビット間の寸法が同じになるようにセットし、溝の仕上げ切削をしていきます。ストレートガイドは取り付け位置を下げ、ガイドをビットの下にセットすると段階加工をすることができます。また、ストレートガイドのパーツを組み替え、ガイドの穴を円の中心ガイドとし、円加工をすることができます。加工材の端から離れた位置に溝加工する場合は、自作のガイドを作成使用します。自作ガイドはトリマーベースを押し当てて使用し、トリマーの送り方向に対し左側に設置するようにします。直定規は合板など変形しにくい材料で用意します。ガイド面は直線直角が出ている状態にしておきます。加工材へ溝の位置を墨付けします。トリマーベースの端からビット側面までの寸法を測り、溝の墨線から同じ寸法分離した位置が直定規の固定位置になります。
直定規にトリマーベースを押し当てて切削していきます。直定規のセットには使用するビットごとにスペーサーを作っておくと便利です。スペーサー材はトリマーの軸のセンターからベース端までの寸法と同寸程度の幅があるものを用意します。ステーターの上に直定規をセットし、スペーサー材をガイド面に密着させた状態でステーターに固定します。直定規をガイドにスペーサー材を切削していきます。直定規にトリマーベースを押し当てて切削すると、ベース端からビット側面までの寸法と同じ幅のスペーサーを作ることができます。直定規の固定位置の隅線を引かずとも、スペーサーを溝の隅線に合わせ、そのスペーサーに直定規を当ててセットすることができます。加工材の側面と垂直の溝を加工する場合は、直角定規があると便利です。直角定規は直定規に横木を直角になるように取り付けて作ります。直角定規の固定はビットごとのスペーサーを使用するほか、使用するビットで横木に溝を切削し、その溝と加工材の隅線を合わせて固定する方法があります。段差のある箇所や斜めの溝を加工する場合は、段差付き定規があると便利です。2枚の板を用意し、ずらして接着します。上面に接着する板は直線直角が出ているものを使用します。ずらし幅はトリマーベースの端からビット側面までの寸法より少し広めにしておきます。トリマーベースを上段の板に当てて下段の板を切削していきます。ずらし幅の寸法がベースの端とビット側面までの寸法と同じになります。段差付き定規は溝の隅線に下段の板を合わせて固定します。トリマービットの出は加工材に切削する深さと上位下段の板厚を足した寸法になります。トリマーベースを上段の板に当てて切削していきます。自作ガイドを使用し、ビットの径より幅の広い溝を切削する際、溝の右端から切削する場合と、左端から切削する場合とでは、加工方法が異なります。直角定規を使用し、溝の右端から切削する場合の加工方法を解説します。横木の溝を加工溝の右端の隅線に合わせて固定し、切削します。
右端を切削したら定規を左へ移動し、横木の溝を左端の墨線に合わせて固定し切削します。溝の右端から切削する場合は、徐々に左側へ切削幅を広げていく方法になります。溝の左端から切削する場合は、横木の溝を加工溝の左端の墨線に合わせ固定し切削します。左端を切削したら加工材の前後を入れ替え、定規を左端の墨線に合わせ固定し切削します。溝の左端から切削する場合は、加工材の前後を入れ替え、絶えず溝の左側を切削するようにします。トップベアリングパターンビットを使用した溝加工について解説していきます。トップベアリングパターンビットは、ビットの波形と同形のベアリングが切削場より上部に付属しており、ガイドに倣った溝を切削することができるビットです。1回目の切削は、ベアリングが必ずガイドに当たるようにビットの出を調整します。定規を溝墨線に直接合わせ固定します。トリマーベースを定規の上に乗せ、ビットのベアリングを定規に沿わせて切削していきます。トップベアリングパターンビットを使用することで、自作ガイドを直接溝墨線に合わせることができ、作業効率が良くなります。木目方向と直交する溝を切削する場合は、バリが発生しやすくなります。スパイラルビットのダウンカットを使用すると、溝の角をきれいに仕上げることができます。スパイラルビットは刃が螺旋状になっており、螺旋の向きによってダウンカットとアップカットの2種類に分けられます。ダウンカットは切削くずがビットの先端方向へ排出され、バリが発生しづらく、溝の仕上がりがきれいになります。アップカットは切削くずが溝の上に排出されるため、ほぞ穴など深い溝の切削に適していますが、バリが発生しやすくなります。実際に2枚刃のストレートビットとスパイラルビットのアップカット、ダウンカットをそれぞれ使用し、溝の仕上がり具合を比較していきます。切削始めと終わりのバリは、加工材と同じ厚みの当て木を前後に固定し、当て木ごと切削することで防ぐことができます。
溝加工では加工材の途中から切削したりするなどの溝の端部を残す加工もよく行われます。溝の端部を残す場合、切削始めはトリマーベースの端を支点に徐々にトリマーを立てていきながらビットを溝端部の隅線に合わせていき切削していきます。ストレートガイドを使用する場合は加工材のガイド面にストレートガイドを密着させた状態でトリマーを立てていきます。自作ガイドを使用する場合はトリマーベースを自作ガイドへ密着させながらトリマーを立てていきます。ストレートガイドを使用した場合の切削終わりは隅線まで切削したらそのままトリマーを手前に下げ、ベース端を支点にトリマーを傾けて加工材から離します。必ずストレートガイドをガイド面に密着させた状態でトリマーを交代させ傾けていきます。自作ガイドを使用する場合の切削終わりは隅線まで切削したらトリマーをそのまま少し後退させ、その場で電源スイッチを切り、ビットの回転が止まったら加工材から離します。トリマーの機種によっては集塵機能が付属しているものがあります。溝加工では面取り加工などに比べトリマーのベース面と加工材との接地面積が広く集塵効率が高まるため、集塵機能を使用するとほとんどの粉塵を防ぐことができます。